どうも、名コンビ CHS というわけでね、今回なんですけどもね、こちらの、メキシカンドワーフクレフィッシュの、サテライトにですね、この家にあったこ、ね、この木の、偽物の木のを隠れ家を入れてみたということで、ね、動画です。で、まあ、経緯としましては、なぜね、こんな感じで入れたのかと言いますと、まあ、理由としてはこの土管がね、まあ、一匹、強い一匹が占拠してしまって、あんまり、あれ、なんだっけ、あんまり、独占してしまって、まあ、あんまり他の子がね、いなくなっ、入れなくなってしまったんですよね。なんで、隠れ家を、作ろうと思って、もうね、また新しい隠れ家を作ってあげました。ね、もう本当にね、かわいいですよね、こんな感じで。一匹入ってんのかな？見えますかね、これ。この穴からね、見えると、見えないか、ちょっとね、微妙だな、見えたと思ったんだけどまあね、見えるかも、見えるかな、まあ見えなかったらごめんなさい。で、ね、まあザリガニたちね、みんな元気で、まあ、2匹脱皮してね、水もきれいにうまく回っていい感じになっています。まあね、ザリガニたち元気なんでね、ごめんね。あ、出てきた。かわいいな。わかりますかね、これ、かわいいっすよね。これ出てきて、あ、引っ込んだ。なかなか人影感じるとね、引っ込んじゃいました。かわいいな。はい。お、ここからも。ここにも。あ、ここ、見えますかね、ほら。はい。それでは、お、ここからも出てきた。またのご視聴よろしくお願いします。さよなら。